どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はマリオットボンボイのポイント購入キャンペーンがね、先日から始まりましたんで、今回ね紹介していきたいと思います。でマリオットボンボイのポイント購入キャンペーン、マリオットボンボイについてはちょっとね SPG アメックスクレジットカードっていう、クレジットカード動画を、出しておりますんで、ちょっとねそちらを、参考にしていただけたらなと思うんですけども、マリオットボンボイのポイント購入キャンペーン、今回のは、本来年間5万ポイントまでしかねマリオットボンボイのポイントって購入できないんですけども、今回のこのキャンペーンの間中だけ、10万ポイントまでね購入することができます。でまず、このポイント購入自体なんですけども、まあ、私個人的にはですねこのポイント購入っていうのは、年間でね何回か、割引キャンペーン、今回みたいな割引キャンペーンが来ますので、普段買うよりかはこういうねキャンペーンを狙ってね購入することをお勧めしております。そのどうしてもっていう場合はねもちろん例外はあると思うんですけども、ちょっとね高いんでねポイント購入っていうのはね、そういう意味ではキャンペーンを狙ってね購入されることをお勧めします。でキャンペーンの期間なんですけども、10月の18日まで、キャンペーンはやっておりますので、今すぐ買わなくてもねちょっと、検討してから購入するっていうのもね全然ありだと思います。でこのポイント購入なんですけども、今回は30% オフで購入できますんで、本来ね5万ポイント買うと、$625ですので、5万ポイント普通に購入すると67,500円が本来の価格なんですよね。それが437.50ドルで購入することができます。これはマックスなんです。マックスというか5万ポイントねの場合なんですけども、で割引額は 30% で、いくらポイント購入してもね割引額は2000ポイント以上だったら変わりません。5万ポイントを割引で買うと、30% オフで、5万ポイントだと、47,500円、5万ポイントで47,500円が、獲得できるっていうキャンペーンですね。そうですね、ちょっと個人的にはですよ、この5万ポイントで47,500円の客室って、なかなかないんですよね。なかなかないと思います。5万ポイントで47,500円、ニューヨークだったらちょこちょこ見かけることはあるんですけども、ほとんどないと思うんですね。本当にこれは個人的見解ですけどね、私が調べている限りの話ですけども、5万ポイントで4万7000円を超えてくる部屋ってなかなかないので、っていうところですかね。でこれが5万ポイントで、10万ポイントまで購入できますので、10万ポイントまで購入すると94,500円となります。でまずね、ポイント購入についてなんですけども、そのポイント購入を何に使うかになると思うんですけども、まずねホテルに使うっていう考えると、やはり5万ポイントで4万7000円の部屋っていうのは先ほどあんまりないっていう話をしましたよね。ですので、個人的には5万ポイントを4万7000円で買って5万ポイントのホテルに泊まるっていうのはね、ちょっとねなかなか軽く調べたんですけども、やはりあんまり厳しいかな、現金で泊まった方が全然安いっていう風にねなってしまう感じがするんですよね。でこの5万ポイントを買って、もともと3万5千ポイントぐらいあって、で合わせて8万5千ポイントで、ちょっとね日本でいうスーパーハイブランドリッツカールトンとかね、そういうカテゴリーがね高いホテルに宿泊するんであれば、いいんじゃないかなとは思うんですけども、5万ポイントをそのまま5万ポイントのね、ホテルで使うっていうのはねちょっともったいないかなっていうのは個人的な見解ですね。もちろんSPG アメックスクレジットカードを持っていて、ゴールド会員持ってたり、私みたいにねマリオットプラチナステータスを持ってたりして、それ以外のね、もちろん特典って
あるじゃないですか、まあ、客室がアップグレードされたりとか、プラチナ会員の方は、ラウンジが使えたりとか朝食が無料になったりとかしますんで、まあ、そういう意味ではね、まあ、それ以上のサービスは受けられることは受けられるんですけども、まあ、ちょっともったいないかなっていう感じがしますので、まあ、もともとポイントを持ってて、まあ、一緒にハイブランドのホテルに泊まるみたいなね、そういうのはいいかなと思います。で、マイルに交換するっていう手もありますよね。もちろん1万5万ポイントだと、そのまま、そのまま交換になってしまいますので、6万ポイントまで貯めて一気にポイントを交換すると、2万5000マイルになりますよね。ですので、まあ、そういう使い方はね、いいんじゃないかなと思います。まあ、いいんじゃないかなっていうか、まあ、これもね、ポイントを買って、まあ、マイルを購入するみたいな、まあ、ルートですよね。だからもうそれも、まあ、どこ、その ANA マイルの場合でしたら、もうその行き先とかのね、価格を調べて、まあ、緻密な計算してもらって、まあ、そのどっちが安いかをね、まあ、天秤にかけてもらって、まあ、利用していただくっていうのはいいと思いますね。まあ、もちろんね、そのビジネスクラスとかファーストクラスとかにそのポイントを購入して乗る場合はね、まあ、全然もう買った方が全然安いので、まあ、そういう意味ではね、そういう利用の仕方はね、いいかと思います。で、次にですね、10万ポイントも購入を検討されている方は、まあ、私これから今年まだニューヨークに行くんですけども、次はねちょっと長めに2週間ぐらい滞在する予定で、まだね最初の5日間ぐらいしかホテルは抑えてないんですけども、まあもともと3万5000とか4万とかね、そのぐらいのポイント数を持っている方は、まあ、10万ポイントを購入して、で合計で13万とか14万ポイントになりますよね。でマリオットボンボイのホテルは4泊じゃない5泊ポイント、宿泊でね予約を取ると5泊目のホテル代が無料になるんですよね。だからポイント引かれないんですよ。ですんで本来3万5000ポイントの私ホテルにニューヨーク次滞在するんですけども、本来17万5000ポイントかな、そうですね、17万5000ポイントが本来必要なんですよね、5泊するに。なんですけども5泊目が無料になりますんで、3万5000引かれた14万ポイントで、5日間ね滞在ができるっていうことになりますね。まあそのそれもまあもちろんその現金で払った方がいいのか、ポイントで購入した方が安いのかっていうのは、まあ、そのホテルによってまあ変わってはきてしまうんですけども、まあ、ニューヨークでねある程度場所だったら、まあほとんどの場合、この5泊泊まって4泊分のポイントでしたらほとんどね、こっちの方がお得に使えるっていう計算になるかと思います。まあそういうね、ポイントをたくさん一気に集めて一気に使うことによってね、まあ4泊分で、5泊分無料になったりしますので、まあ今ねある程度3万とか4万ポイント持ってて、まあ、10万ポイント一気にガンって買って、5泊分でね利用するっていう手もあると思います。で、おすすめとしてはですね、日本国内、まあ、私今年の5月のゴールデンウィークに山中湖のマリオットに2泊滞在したんですけども、そこが本当にゴールデンウィークの2日目3日目ぐらいだったのかな。でそこを3万5000ポイントで2泊できたんですよね。3万5000ポイントで2泊して、その時も、私タイミングが良くて本当に1ヶ月半か2ヶ月前ぐらいね、まだ枠がたまたま最初埋まってたんですけど途中から空いて、まあ滑り込んだみたいな感じだったんですけども、その日ゴールデンウィーク2日目3日目1泊10万ですよ1泊10万まあ9万8000円ぐらいだと思うんですけども、まあそれも埋まり状況とかによってね、まあもちろん価格は違かったとは思うんですけども、2泊で20万まあ20万近くですよね、して、まあそれがね私は3万5000ポイントで宿泊できたんですよね。ですので日本国内でまあ旅行される方で、まあ、今ポイントを購入して、まあ、来年のスーパーハイシーズン、まあ、ゴールデンウィークとかお盆とかね、
クリスマスとか年末年始もそうなんですけども、まあ、ちょっとどこの期間までね予約できるかちょっと見てみないと分かんないんですけども、まあ、そういう、日本でいうスーパーハイシーズンにねもうあの旅行の予定を入れようっていう方は、まあ、ぜひねポイント購入して予約取っておいた方がいいと思います。というのも今ね現金で調べると来年のゴールデンウィークとかそんなに高くないんですよ、まあ、そんなに高くないって言っても1泊まあ3万とか2万とか、まあ、4万とか4万あったかなそのぐらいだったと思うんですけども、あのどんどん多分値段上がっていくと思いますし、マリオットのポイント宿泊の枠っていうのもありますんで、まあ、どんどん埋まっていきますし、まあ、埋まったらまあもちろん取れないですからねポイントで。ってなったらそのゴールデンウィークねの予定を今から考えてその早めにポイント購入して早めに、ホテルを抑えるみたいな点も、まあ、個人的にはいいんじゃないかなと思います、まあ、日本の、ね、ゴールデンウィークって本当にどこでもホテルすごい高くなるんで、まあ、そういう意味ではね、とてもおすすめの使い方なんじゃないかなと思います。日本のハイシーズンでね利用される予定のある方はね、まあ、今回のポイントキャンペーンでポイント購入してもね、まあ、普通に買うよりか絶対安いと思いますんでね、一泊5万とか10万とかねしちゃうと絶対ポイントで購入してね一泊3万5千ポイントでね宿泊した方が間違いなく安く済むと思いますんで、そういう使い方はねとてもおすすめとなっております。今回の動画ではマリオットボンボイのポイント割引購入キャンペーンについてね紹介させていただきました。この動画役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますんでフォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。